ご乗車ありがとうございます。このバスは JR 彦山線代行バス11時30分発筑前岩屋経由北行きです。お乗り間違いないようお願いいたします。これ下行きですかね。そうです。いいですか。はい、どうぞ。北行きバス発車します。おかけください。発車します。次は勧誘者彦さんです。